はい、皆さんこんにちは。大変お久しぶりですね。はい、本日が2021年の、4月の27日かな。はい、本当お久しぶりでございます。はい、で、まあね、長らくね、あんま更新してなかったんですけど、まあこれからちょっとちびちび更新していきたいなと思ってます。まあね、近況説明すると、まあ仕事の方はね、まあぼんやり続いてる感じでございまして、まあクライミングホールドを作ってるんですけども、まあまあそれはまあぼちぼちやってるんですけど、まあそう売れるわけでもなく、はい、まあでも全く売れないってわけでもなく、はい、なんかその間をね、行ったり来たりっていう感じでございます。はい、であとね、まあ私的にはまあ今やってるのはサーフィンだけは毎日行ってますね。はい、この頃あの、春分の日からですね、朝6時でももう明るくて、今5時台でも明るいんですよね、宮崎県地方だと。はい、なので、朝4時半起きとか5時起きで、起きてきて、もう朝6時前ぐらいからね、あの宮崎市の、まあ、近郊のね、あの海岸線に行っては、あの毎朝サーフィンしてるっていう感じです。はい、サーフィン始めてちょうど、まあ、6ヶ月ぐらいになってきて、まあ、とりあえずね、乗りたい波には乗れるようになったんですけど、まあくっそ難しいですね。はい、こんなに難しいもんかなって思うぐらい難しくて、大変なんですけども、まあとりあえずそれをやっております。はい、まあまあ、近況としてはまあそれなりに、元気にはやらせていただいているんですけども、ですね、今日の、本題なんですけど、日本一安い、クライミングホールドの、通販サイトを作りたいということで、はい、今後の方針がちょっと固まってきたので発表させていただきたいなと思うんですよね。はい、で今までね、どうやって売ってたかっていうと、あのヤフオクさんとか、あとはメルカリさんとかね、あとまあ一つだけベースって言って、なんかな、無料のね、通販サイト、無料、まあ支払うのは無料なんですけどね、月額無料の、だかな、サイトがあるんですよね。で、当然買うものは有料です。はい、当然ね、通販サイトなんで、言うても通販サイトなんで、物が無料になるって、まあそんなに美味しいことはないんですけど、うちら、だから制作者側が、まあ月額無料ですよっていうことなんですね。まあ気軽にね、なんか通販サイトが作れるっていうところで、まあこういう、まあ3本立てで、まあ一応やってるんですけども、まあね、このね、ヤフオクさんはもう10年来ずっと使わせていただいてまして、かなりもうベテランの域に入ってるんですけど、まあこれがもうだいぶダメになってきてて、まあさすがにね、ヤフオクさんも、ほとんど客いないっていう感じでございます。というのはね、このね、15年ぐらいやってんのかな、ヤフオクさん。もう売るばっかりなんですけどね。うん。売る側で、使わせていただいて、買うのはもう何個かしか買ったことがなくて、売る側は多分1万に近いぐらい取引したんじゃないかな。アドレスが何回か変わってるんですけど、はい。だいたい1000以上は全部行ってて、はい。まあ、ヤフオクさんやらせていただいて、るんですが、もうね、ヤフオクさんのこの十何年の歴史を語ると、まあ基本ね、使いにくくね、売る側からしていただくと、なんかな、していった十何年の歴史なんですよね。はい、一時期もシェアの多分9割ぐらいは取ってたはずなんで、このね、なんかな、そういう中古品を売るとかっていうところで、ヤフオクさんは一時期はもう8割9割はね、もうシェアを取ってたぐらいの、もう盤石だっ
ったんですよ。はい。で、このね、数年の間、もう5年以内ぐらいの間に、メルカリさんにほぼほぼね、逆転されちゃったという。はい。なぜかっていうと、それはね、もう売る側からの意見から言わせてもらうと、手数料とか上げまくりで、いろんな月額のね、いろんな仕組みで、金取りまくりな割には、新しいユーザーさんを、獲得していくとか、あと、まあ、いろんなね、ユーザーインターフェースというか、この取引のね、仕組みなんかを、何かな、煩わしいところを残して、なんか殿様商売をずっとしてた歴史なんですよね。だからこそメルカリさん出てきて、バーンと抜かれちゃったんですね。はい。あっという間にね、こう、もう、ユーザーさんはもう離れてしまってて、ヤフオクさんもあんまり、やってる人がいないのかなっていうところで、はい。まあ、一時期だったらね、あ、この価格で出せば大体売れるなっていうのが、もうその価格では売れなくなってきてて、非常に苦しいと。はい。まあ、メルカリさんまあまあ、出るんですけど、うん。まあ、でも、品によってね、出るもの、出ないもの、というところがあります。多分これ客層が違うんですよね。ヤフオクさんとメルカリさんで。メルカリさんこう結構若い女性の方とかもある程度多くいてっていう感じです。ヤフオクさん結構おっさんが主体なので、はい。ちょっと年齢層高い感じはしますよね。はい。なんかの取引の時にお名前見れたりするんですけど、まあ日本人ね、なんか面白いですよね。名前、下の名前を、見ると、大体、女の人で何とかこうとかってついてれば、ああ、何歳以上だなとかね、なんか、流行り廃りがあるので、男性もね、名前で、ああ、これ年齢層高そうだなとかって、わかるんですね。その時々の名前の流行りっていうので、大体の年齢分かっちゃったりするんですけど、はい。まあそんな感じで、どっちも、どっちも、どっちも、こう今、という感じではあります。はい。まあそういったところでね、まあクライミングホールド売りたいんですけど、とうとうね、今までこう何回も、本当はね、もう自分でも分かってるんですよ。ここに、自社でこうねやるところに力入れなきゃいけんっていうのは分かるんですけど、なまじね、ここ結構売れてたので、ヤフオクさんで長く売れてたので、まあここに頼ってきた歴史もとうとうそろそろ終わらないといけないっていうところになってきました。はい。でそれでですね、まあいろいろ考えたんですけど、これの自社でこう売っていく、おっと、なんか倒れたな。はい。自社で売っていく上ではね、何が、大切かっていうと、結局ね、自社サイトを作ると、アクセス数をね、増やすっていうのがね、これがね、一番多分難しいんですよ。うん。ね、このアクセス数、どう獲得していくかっていうのがもう本当に難しい。ヤフオクさんとかメルカリさんとかはね、ある程度、品を出せば、ある程度、まあ、どんな悪くてもね、30回ぐらい見てくれるかな。うん。クライミングホールド出すとね、ハリボテとか出すと、どんなに悪くてもまあ30回ぐらいは見てくれて、まあうまくいくと300回とか、まあそれぐらいこう回るんですけど、なんか自社でサイト作った場合はね、本当にね、ゼロなんですよ。はい。非常に難しくて、なかなか難しい。なんか、ね、安くていいものを作っても、アクセスしてくれないので売れないんですよね。はい。まあ、そこがまず一番難しくて、まあいろんなこう、検索サイトとかね、そういうのに引っかかりやすくするとか、なんかそういう、手法、ね、SEO でしたっけ？なんかそういう技術ですね。とか、まあそういうのも大切になってくるし、はい。まあいろんな意味で、難しいっていうところがあります。はい。で、まあまあね、いろいろ考えに考えた結果、とりあえず、
何回かねこう自社サイトでやろうとしても多分ね 4,5 回は挫折してるんですよ。はい、やりたくて挫折してる。で原因はね、これでアクセスが伸びない、アクセス伸びないで、結局売れないで、こう興味がなくなるっていうその流れなんですよね。で心が折れるというこの順繰りでずっと十何年来たんですけど、まあそろそろこれから脱却しないといけないっていうのがあって、まあねちょっと、まあ、いろんなね小手先のことではなかなかこうアクセス伸びないだろうっていうのは予想してるんです。はい。でまあ仕方なくてもうとりでもまあ日本一安いっていうふうにしてしまうと、まあある程度こうアクセスは自分で探して来られる方が激安とかなんかそういうので探してくれるんじゃないかなと今予想してます。はい。ダントツに安ければね、死ぬほど安いクライミングホールド欲しいっていう層は絶対いると思うんです。間違いなくいると思うんですね。はい。そこはね多分ね検索エンジンで探してきてくれると思うんですよ。 Google さんとかで必死に探してきてくださると思います。はい。なので、ある程度こうちょっとやってるね、ホームページがホームページというかですね、自社サイトとかもあるんで、多分そこ SEO というかですね、ランクが一応ついてるんですよね。もう2年くらいやってるんで、はい。そこにどう誘導していくかなって言ったところの問題なんですけど、価格がこうある程度まあ安く設定されていればそのキーワードで来てくださるんじゃないかなと。あとまあこの YouTube チャンネルもね、はい、まあまあアクセスゼロではありませんので、まあまあこういうのから辿って来られる方もいらっしゃるかなというところで、あとまあうちがね安くできるっていうのはまあそういうね田舎でやってるんですよね。宮崎の。それを宮崎の郊外でやってるんで、土地代クソ安いんですよ。言うても。はい。で、これでね、あと人件費も、私一人でやってるんで、はい。これもね、ものすごく、安いと。はい。で、材料もね、まあ、なんだかんだ言って、安くやってるので、まあ、これも、安いと。はい。いう感じで、まあ、多分ね、安いホールド作る手段っていっぱい持ってるんで、多分これはね、できると思うんですね。安いのを作るっていうのはね。多分可能です。はい。で、まあ、そこでとりあえずアクセス数を稼ぎたいなというところで考えて、ただね、これが5年後、10年後もずっと安いクライミングホールドで行っちゃこれはダメなんですよね。うん。どっかでこう、高い方にシフトしていかないと、薄利多売って本当ダメなんで、まあ、そういう、本当邪道なんですけどね。うんうん。まあ、とりあえず、何パーセントかでもアクセスを稼いで、売れてきてくれたらいいなというところで考えてます。はい。で、今現状ね、それを今通販サイトもちょっとだんだん変えていこうかなというところで、多分これ5月中には2021年の5月中にはもう、多分安いモデルというのが出てくるというところですね。はい。で、商品も多分もう、もし早ければもう4月中にも並ぶかなっていうところで、まあ、試作品もいっぱい作ってる、いるので、その辺も、並んでくるかなと。はい。いう感じで、行っていきたいなというところです。はい。で、まあ、このね、YouTube チャンネル、とりあえずしばらくはね、シェイプ、とか、なんかそういうね、ハリボテとか、ホールドのね、
新製品、あ、これできましたよとかが、宣伝されるようなサイトが、しばらく続いていくと思います。あと、まあ、ハウツーものとかね、なんかそういうのも出していきたいなというところですね。はい。まあ、今のところね、全然、こちらのサイトなんか儲けるとかそういうのないので、まあ、もうちょっとね、好きにやっていこうかなと思ってます。はい、そういった感じです。よろしくお願いします。